いや、ブレイクはしねえよ。はい、やってまいりました。ミザン、ミザリオールの音楽のZ。はい、ということでして早速ゲストを紹介したいと思います。初登場でございます、しどろもどろの皆さんです。おはようございます。よろしくお願いします。お願いします。さあ、早速じゃあ自己紹介は時計回りで、じゃあ時計回り、小賀さんから僕から時計回り、はい、はい、お願いします。ボーカルギターの小賀みつろと申します。はい、よろしくお願いします。ドラムしてます静香あたると申します。はい、よろしくお願いします。はい、ベースの長谷です。はい、よろしくお願いします。はい、ギターの白です。はい、よろしくお願いします。雨降らしでその説は、はい、で、まあそのコメントだったりとかでね、出演したりということになったんですけど、今回なんで、このしどろもどろがミザオンに来たかというところでございます。4月、VK 有識者対談といいまして、ビジュナミのプロデューサーの山内さん、そして、ビジュナル博士のるさんね、アシスタントでディアブルボアのはるかちゃんとね、対談したんですけども、その中で、2024年今年ブレイクするバンドということでノルさんがしどろもどろを挙げてくれました。ありがたい。そこで、まあね、今回出演となりまして、はい、いやもうこれどうですか、言われた時に。いや、ブレイクはしねえよ。いやブレイクはしないでしょ。でも2024年、そのブレイクっていうのが、その売れるというだけじゃなくて、あの、なんていうんですか、白塗りとかそういういろいろ界隈とか、なんかちょっともうリハーサルのね、この本番前にちょっといろいろお話しした、打ち合わせかで話したんですけど、ブレイクの仕方がただみんなに見てもらうブレイクじゃなくて、一人でも多くに印象を残したブレイクっていう仕方かもしれないですよ。そう、なんで今年しどろもどろ来るんじゃないかと、インパクトを残せるんじゃないかというところでのブレイクかもしれないんですよね。決してその動員 CD 売り上げだけじゃない、そのブレイクっていうの仕方があると思うんで、その中でノルさんがなんと2024年、ね、ブレイクしねえよと言いつつも、なんかでもやっぱり何かその感じさせるというか、どうでした、その、まあ、小川さん以外のメンバーとかどうでした。いやね、なんか光栄なことでございますよね、そんな名前を挙げていただけるなんて、非常にありがたい。声がちょっと字幕全部入れないといけなくなっちゃう。本当に、いや本当に光栄なことで、ありがたいことでございますね。はい、まあもうちょっと見られてましたね。どうでした、話した？もう見たけどね、そんなに白塗り来てるのかなっていうのはね。もうそういう、そう、その話にもなるんですよね。うん、で、白ちゃんはどうです、名前言われて、びっくり。ね、まあそのなんでかっていうところなんですよ。やっぱ白塗り今来てるんじゃないかとか、そういうね、今言われてるんですよ、実はその界隈の中で。で、なんていうんですか、まあ普段されてる界隈のライブハウスっていうのは主にどこら辺になるんですかね。ちょっとそういうところからお話ししていきましょうか。うちはやっぱチョップが多いです。出た、ほぼね、池袋、首都と書いてチョップドーム、はい、チョップドームでやられてるんですけど、もうやっぱりそのチョップでやられてる中でも結構最近お客さんのその層っていうのは、チョップに来る人ってやっぱ90年代が好きだったりとか、そのね、いろんなそのバンドが好きっていう結構コアなお客さんが多い中で、結構なんていうんですか、若いというか、なんか若めのというか、ね、バンギャさんが結構俺来られるイメージがちょっとあったりするんですよね。これはやっぱり今来てるんじゃないかというところで、今回お呼びしてライカジソンに、なんか話を聞いた、久しぶりに来たという。久しぶりですね、この立場で来る日が来ると思います、ね、そのと、その立場っていうのを買ってたっていうこと。そうですね、 CD 買いに来てましたね。誰の、まあ、ノアですかね。おー、出た出た、超大物、今うちの番組でもおなじみの、超大物は。ノアのアルバム買いましたね。ここで、ここで買った覚えがありますね。そしてその数年後、ね、まさかこのバックで、そうですよ、喋るとはということでございますね。そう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 、
さあ、まあそういったちょっと今来てるんじゃないかというお話ももっともっとしていきたいんですけれども、はい、改めて結成のいきさつとか、ちょっと音楽どんな音楽してるのかとか、初めて見る人とか気になってる人もいると思うんですよ。やっぱノルさんがその紹介したりとかでもそうだし、やっぱ今 SNS でちょこちょこそういう風に気になってね、リップしたりとかする人もいたりするんで、改めてちょっとこのバンド名の結成ね、ちょっと名前の由来とかも含めてちょっといろいろお話をお願いしたい。うん、バンド名の由来なんだろうな。なんだろうな。いや、まあそもそも自分があんまりこう自信がないもんで。はい。まあでもやりたいのがやりたい。ほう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 。でやってもまあしどろもどろになってしまうな。ほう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 。ということですね。自分のしどろもどろになってしまうところをまあ感じで、でも物部分が。物部分。うん、物部分。これ単に本当に個人的な話なんですけど、はいはいはい、あのちょうどこのバンドやろうってなった時に、はい、まあ、あのうちの親父が死にまして、おうん、なるほど。でまあ別に親父のこととは関係ないんですが、うん、まあ喪中の喪服いい、ね、いいなと、単純にいいな、なんとなくイメージ的にも、うんうんうん、なるほど。一文字だけ漢字ってなんか可愛いかもと、うんうん、確かにインパクトは残りますよね、うん、しどろもどろってあの普通ひらがなで書くことも多い中で、うん、カタカナでもだけっていうのは印象はやっぱり違いますもんね、うん、そういうところで、なのでそういうところから来てる。そして結成がだからいつぐらいになるの？結成だから2年前 2年前だね。2022年の初ライブが7月じゃない7月か、うん、7月かな、ちょうど今ぐらいに最初のメンバーが決まったら、多分5月ぐらいに決まったんで、ね、そうね、そうだね、うん、でやろうってなって、うん、やろうってなったっていうか、はい、もっとゆっくり準備したかったんですけど、はい、もっとゆっくり準備して CD とかも作って、はい、それからライブやろうって考えたんですけど、ちょっと関西に翼って男がいるんですよね。知ってます、はい、よく知って、当時ワクラバというバンドをやっていた、はい、彼がですね、まだこっちは準備もできてないというのに東京でイベントをやるから出てくれと、最初はね、池袋のねモノっていうの、あ、はい、のでした、はいはいはい、箱でした ね、 ね、あの、うん、アルコレプチとか、ね、テケテケとかなんかそんないろいろやってた中で、すなわちさが大阪での、うん、あれも白塗り界隈というのがね、ので呼ばれて、そうで呼ばれて、こっちは準備も何もできてないけど、まあ翼くん、せっかく誘ってくれたしやろうかっつってね、うん、それで急ピッチで曲を作って、はい、ライブをやったんですね、はい、うんうん、それからもう石が転がるように今ですね、やっていくうちに音源とか作る間もなく、どんどんライブのお誘いとか、そうですね、うん、来たりとかして、あれ、まあ、メンバーのあったりとか、まあ、まあ手の羽はずなんでね、いろいろ白ちゃんもいつの間にかいたりとか、うん、白ちゃんだって白塗り何回目よ。3回目。3回目がそうか、まあご縁があってね、うん、そういうお話になって、でもうライブやらどんどんやってったら、音源を作る間もなくライブがどんどん決まってライブをしていると。そうですね、そして現在に至るということでございますね、はい、で、音楽性といったところですね、ライブでのちょっとそういうところも気になっている人結構いると思うんで、音楽性は、うん、ないですないですないですっていうのはあると思うんで、ないですってあるんだろうけど、その考えてないです。おお、はい、なんか好きなこととか、そういう自分のやりたいことっていうのを入れてる感じですかね。これ結構歌謡テイストとかあるのかなとか、そういうのは感じるんですけど、うんうん、とりあえず、ね、狙って作ってないっていうのはありますか、うん、こういう要素を入れようとか、そういうことを考えては作ってないですね、うんうん、逆に考えてないってところですよね、その狙ってとか、こういう、そうですね、あの例えばお客さんに向けてとかいうよりか、自分がやりたいものっていうのは、うんうん、その中で、じゃあちょっと歌謡テイストとかが強いっていうのは、うん、自分がやりたいっていうか、まあ、慣れ親しんでるっていうか、うん、単に僕が好きだから、うん、そうなってる、うん、まあ、歌謡テイストなのかな、どうですか、それは他の
歌謡テイストですか、うん、歌謡テイストですね昭和だよね、うん、やっぱそうですよね、そうですよね、そうですね、まあ、平成ではないです、歌謡曲好きなんで、聴いてるんで、うん、だから歌のメロディーとかがどうしても聴いてるものによってしまうんじゃないかな、うん、とあとその、なんだろう、展開が例えば今の音楽だったら結構複雑だったりとか、うん、あの急展開にしたりとか、うん、そういうな、まあ、いわゆる売れ線のだと、うん、その前奏がとかなんかいろいろあるじゃないですか、はい、そういうのを抜きとして聴きやすい、あのサビみたいなところ の、 あの耳に馴染みがいいというか、そうかもしれないね、なんかそういうところは俺は聴いてて思ったんで、うん、そうかもしれない、でやっぱりライブとかもそうじゃないですか、やっぱり心地いいというか、なんかまあ名前が白のモドロといって白塗りのなんだこれはって思いつつも、意外とその木をてらわずというか、なんというか、うん、どうですかその辺は。だって白ちゃんは、まあ、白塗り3発目とはいえ今までいろんな音楽ね、うん、今だったらサポートやらもやってたりとかしてる中でどうですか、やっててやりやすいとか、難しいですよ。あ、そこですよね。よかった。なんでほっとしてるんですか。ちょっと難しくてとかそういうんじゃないもんね。なんか展開がとかなんか。展開は全然難しくは、すごいシンプルで。そうそう、シンプルっていうのがありますよね。キーワードとしてやりやすい、聞きやすいっていうのは、多分これはプレイヤー側からと、あとはその受け手側やっぱりってところのやっぱりファンの方々が、だからこそ。ちょっと打ち合わせになったんですけど、音源が欲しいっていう人が多々いるのではないかと。まあ昭和歌謡曲テイストがあって、昭和というねキーワードが出てくる。だから初さんもさっき今キーワード出てた昭和っていうのはそういうところなんですよね、うん、でも目指したいのは大正なんでしょう。いや別にどこ目指してるってこともないですけど大正まで行ったら音楽っていう、うんうん、なんかこう、うん、雰囲気的に好きなんですよ、単純にその大正から昭和初期みたいな、うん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 、あの雰囲気が、まあ、わけもなく好きなんで、ほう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 、だからこうなってる、これもうこれを企画させてる、そうですね、学ランとあと、うん、袴だけじゃなくてその学帽をかぶったことでバンカラって当時言われてた、ね、そういうところですよね、うん、で、あのマントとかもそうですし、うん、あのもちろん袴もいたしね、そういうのをね、学ランとかに合わせてたのがあったんで、うん、なかなかやっぱそういうところっていうのが今出てるんじゃない、まあ下駄は2人いるっていうのはなかなかねなんでそこはやっぱり昭和だけじゃなくて大正テイストっていうのも今後だからね、もっと出てくるのではというところじゃないですかね。なんかちょっとあのまあ白塗りってだけで最初だとなんか色もんかなって思わせるところは多分見た目でまず判断されちゃうところなんですけど、うん、音をちょっとぜひ今ね音源がちょっとまだね、ないっていうところもあるんですけど、ライブ来てほしいですよね。やっぱライブっていうのはそこですよね。やってて楽しいっていうのもあるし、自分がやりたいっていうところ の、 その押し付けじゃなくてその共有したいっていう感じですもんね、うん、どちらかというと自分もその昭和歌謡っていうのはやっぱり馴染みがあったりとか好きだったりするんで、まずはでもそしたらその流れでいったらもう LP 制作しかないんじゃないですか逆に。いやカセットではなくねえ LP 出して聞け、でも CD も CD だって今聞けない人、まあね、パソコンで取り入れるとか、うん、そういう人 CD プレイヤーそのものが馴染みがないっていう人もいますからね、うん、CD が新しくなっちゃうんですかね、なんかちょっとそういうのも、だからまあ音源がね今後出る時になったらどうなるかっていうのもちょっと楽しみではありますね、しどろもどろは。なんかダウンロードコードとかつけた方がいいですよね今やっぱねこのなりでダウンロードコードがすごい、サブスクでやってます、ね、各種サイトでお願いしますみたいな、あでもそれはそれで今だからこそのこれを今やってるっていうのが受けてるところじゃないですか、やっぱりちょっと白塗り会話が来てるぞみたいな言われ方をされて、あまりやってる本人たちにはピンとこないかもしれないですけど、やっぱり周りがまあ番屋さん含めて自分とか関係者がやっぱり今そういうところで来てるんじゃないかなっていうのは、まあ話にはやっぱ聞くじゃないですか、ね、白塗りやってる人もいるよみたいな、そういうところうちの番組ゲストも結構いたりとかするんで、改めてちょっとさっき確認したら、なんか2ヶ月に1遍ぐらい白塗り出てんじゃねえかうちの番組みたいな。だから別にそれ白塗りだからって狙ってるわけじゃなくて、今やってる界隈でもそういうのがいるっていうのと、一人だけとかもいたりするし、なんかそういうのがもしかしたら市民権を本当に得て今このやってるっていうのは大きいんじゃないかなと
だからちょっと今後も活動ね、まあ気になる人はぜひまたライブに来てもらえればっていうところですよね。まあまあまあチョップってなかなか最初チョップってどこみたいなところから入ると思うんですけど、平和な通りを通ればね、平和な通りが平和な通りがあるんで、そこに来ていただければ。平和通りともう一本先でしたっけ、なんかあの辺の通りの、うん、何通りですか、時は通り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 、まあ、もう言ってるからね、自分週一で言ってんじゃないかっていうぐらいよく言ってるんで、なんか時は通りとね行けば、あの池袋の首都っていうところで会えます、ね、僕と握手じゃないんですけど、なんか握手ぐらいはしますよ、握手ぐらいはしますよ。なんでもうちょっとね、あのこれはぜひあのライブですよね、まずはね。でまず一本、まあ、前半でもちょっと次回ライブ告知しておきましょうか。はい、次は6月10日、うん、池袋チョップに、まさにチョップでチョップにて、その日はね、ディッシュの、シビーさんのお誕生日、誕生祭でございます。それにお呼ばれしまして、はい、我々お祝いに駆けつけますので、ぜひ皆さん、あれ他の出演っていうのは、あれ他の出演はディッシュシドロモトロ、ローズミン、はいはい、エリカさん、エリカ、はい、とランチャラアイドルさん、ああ、そうですね、あれもそれこそあのヘルストアとかあの辺でそうですね、うちの番組でもおなじみヒゲと味噌汁さんなんかとよく対バンされてる、はいはい、そうですね、四者四様のね、ほんとすごいすごい、ね、すごい中で、うん、まあディッシュのシビさん、まあまあお世話になってます、ね、私も。なのでこれぜひちょっとお越しくださいということでございます。まあ前半はねちょっと小川さんがいろいろ、はい、ね、中心にバンドこの結成していろいろ音楽性やらちょっとライブとかねまず来てほしいっていうお話をしたんですけれども、後半はですねちょっと改めてちょっと最初の話題にもなったんですけど、白塗り界隈、白塗りとはみたいなちょっとそういうところを深掘りしながら話していきたいなと思います。白塗り3回目にして、ね、結構そんな深い話をするとはみたいなところだったりするんですけども、ちょっと次回は深い話をちょっと白塗りとはっていうね議論を朝まで生白塗りみたいな感じで田原総一郎白塗りしちゃいましょうそんな感じでやっていきたいと思います。前半はこの辺でということで、ありがとうございます。ということでゲストはしどろもどろの皆さん、ちょっと口が俺がしどろもどろの皆さん、うまいということでゲストはしどろもどろの皆さんでした、ありがとうございました。それでは水戸、また来週。ただ作るしかなくなるあ、でも言ったら最初の文字が、じゃあ逆に押すか、お、うん、お、うん、いつぐらいにしようかね、もうそこまで